挑戦者かなり怒ってるらしいですよ。意地でも一発当てるって。小物ども、心配無用だ。我に秘策あり。ただいまより WBC 世界ジュニアミドル級タイトルマッチを行います。顔潰してくれやがって。そのビッグマウス二度と叩けなくしてやるぜ。6階級制覇するためにはこんなところでもたつけねえ。とっとと終わらすぜ。殺す。ボックス。さあゴングだ。両者リング中央に歩み寄る。高く掲げた手を合わせて。あーと挑戦者が手を払いのけた。感情むき出しのオープニング。キルユー。ザコンが、貴様の考えなんざお見通しなんだよ。こいつを見やがれ。よそ見だ。おお、俺の技。このままじゃ単に青木の真似だ。しかし俺様はあんな小物じゃねえ。ここからさらにこうだ。うわーっと、チャンピオン体ごと横を向いた。これはなんだ。どうだハゲ頭、釣られてしまったろ。あっちに何があるか気になるだろう。バカ者、前を見ろ。高村君、前。チラッと見るだけでいいんだよ。ずっと横向いてんじゃねえよ。前見て。いきなり公約破りの一発。しかもものすごい一発を浴びてしまった。うわっ、しっかりしろ。目を開けろ。高村君、目の前に来てますよ。危ねえ。なんでだ。俺様は百発百中で引っかかったのに、なんでこいつはよそ見しねえんだ。チャンピオンの顔色が変わった。それほどの一発。そして連打で巻き下げる挑戦者。チャンピオンコーナーに釘付け。危ねえ。やられちゃうよ。KO されんじゃねえぞ。連打が止まない。しかしこれは全部避けてる。調子に乗るんじゃ。嫌な音とともに挑戦者がマットにめり込んだ。レフェリーが即座に駆け寄る。カウントはない。試合終了だ。決まった。まあざっとこんなもんだ。叫んで。